はい、皆さんこんにちは、ワンダルグルビジです。今回はギレンの野望ジオン独立戦争機ジオン軍編、難易度ハード続きをプレイしていきたいと思います。で、今回はユーロ連邦軍が唯一宇宙で拠点を維持しているルナ2、ここの攻略を行っていきたいと思います。で、まずソロモンから2つのルートを使います。さらに北アメリカ上空に今ドゼルが待機してますので、このドゼルも使っていきましょう。それに、まあ、あまり効果はないんですが、このあたりの支援も入れておきましょうか。作戦期間を設定してください。で、作戦期間、まあ、いつも10ターンでやってるんですけども、ルナ2かなり硬いと思いますし、難易度もハードということもあるので15ターンを設定していきましょう。了解しました。攻略作戦を発動します。では早速ですね、2を動かしていきたいと思います。まずはソロモンにいる部隊ですね。これが一番時間が、まあ、かかる部隊なので、まあ、ソロモンのいる部隊ですね、ちょっと簡単にご紹介だけしておきましょう。まずドロス配備してあるハスラーの部隊ですね。ここにはララーもいたりするんですけど、まだ、戦力が十分に整っていないので、この部隊はですね、後続で出します。で、先陣を切ってもらうのはコンスコ。この部隊をまず先陣で出します。ここはガトー、カリウス、ケリーというところですね。ただ、主戦力が高機動型ザクというのが、まあ、ちょっとね、気がかりではあります。そして、ビッター。ここもですね、ソロモンから、進発してもらいます。数は少ないですが、リックドムも一部配備しています。じゃあ、まずは、これを動かしましょう。5ターンかかるので、この5ターンに合わせて、ソロモンと、あとは、北アメリカ上空に待機しているドズルの部隊を動かしていきたいと思います。我が軍はこれより、ルナ2攻略作戦を開始する。連邦軍唯一の宇宙基地、ルナ2を制圧することができれば、宇宙における連邦軍の行動を大きく制限することができる。諸君らの一層の努力を期待する。はい、ルナ2攻略作戦途中ですが、ゲルググの、まあ、量産化の提案がジオニックから来てますので、これ実行しましょう。まあ、ギャンかゲルググかという、まあ、次期主力量産モビルスーツを決める選択なんですけども、やっぱここはね、ゲルググの方が汎用性高いですよね。了解しました。ジオニック社のゲルググを次期主力モビルスーツとして正式採用するよう開発部に通達します。開発部の報告を。なので、あのドムの生産がようやく、軌道に乗ってきたんですけども、ゲルググが量産体制に入れればより火力も機動力も汎用性も増すかなと思うので、ゲルググを積極的にね、生産に、入れていければいいかなと思います。では、ルナ2に部隊投入しました。ちょっと手違いがあってですね、北アメリカ上空にいたドズルの部隊が一ターン遅れて入ってくることになってます。なので、まあ、この一ターンの間はとにかく、敵の迎撃部隊を受け止めて、その後、ドズルの部隊が入ってきたら、一斉に判定攻撃を仕掛けるというのをやっていきたいと思います。さらに、北アメリカ上空には、クシリアの部隊、ハスラーのドロスも配置してあるので、ドズルが突貫をかけた後すかさずですね、シリア、ハスラン、ドロスも投入していきたいと思います。いや、めちゃくちゃ数多いな。これが連邦のルナ2の防衛ラインですね。ではちょっと今早めに敵とぶつかるのは得策ではないので、どうだろう、一旦ここの拠点を確保して、ここで敵を迎え撃ちましょう。たどり着けるかな？まずそこだな。では敵と交戦状態に入りました。まあなんとかね、これをまず無難に、勝ち込んでおきたいなと
と思いますので、はい、一気に止めにかかりましょう。順調に来てます。敵の第2波迎撃隊が出てきてますので、これも退けていきたいと思います。傷ついたモビルスーツ隊は一旦後ろに下げて、生きのいい元気なのを前にしてっていうね、基本的な原則は守っていきましょう。では各部隊なんですね、少し戦線を後ろに下げます。エネルギー切れが各部隊を起き始めているので、ここで一旦回復ターンにしましょう。ではルナ2攻略戦2ターン目に入りました。ドスレの部隊到着してます。シャアにはゲルグーが間に合いました。これは大きいですよね。ゲルグーはしっかり活用していきたいと思います。このドズルの、まあ、言うなれば精鋭の部隊が到着したので、ここからはですね、再び反転攻勢に出ていきましょう。ドズルのところにあとバルバロも、配備できました。でドズル自体はですね、こちらのビグロになってもらってます。ビグロは機動力もあるし、モビルアーマー適性の高いドズルが乗るにはですね、まあ、うってつけかなと思います。まあ、撃沈、撃破だけね、されないように、撃墜だけはされないように、注意は払っておきたいと思います。で、この後、後続の戦力としては、キシリアと、ハスラー、これはドロスを配備してある、部隊ですけども、これを用意してあるので、この後ですね、順次、追加投入していきたいと思います。敵は G3 ガンダムとかも出てきていて、かなりね、強くなってきているので、高機動型ザクではちょっと限界が見えてきているので、まあ、数は少ないですけども、ゲルググがね、配備されているドズルの部隊が入ってきてくれたっていうのは大きいですね。もうブレックスいましたね。そのブレックスにシャアが攻撃を仕掛けましょう。どういう反応するのかな、このブレックスで。ね、後に一緒に戦うことになるブレックスがね、肩を並べるという、なかなかガンダムファンからすると感慨深い、そんなシチュエーションですよね。私に負けても恥じることはない。勝利、天佑とはこのことか。
これでルナ2取れましたね。高機動型ザクですね。これを大量に量産したおかげで、まあ、物量でもね、このルナ2は圧倒できたかなと思います。これで残っているのが、ジャブローのみになりましたね。うん、マスドライバー設置の準備は整っているな。はい、すぐにでも設置作業を開始できます。うん、それでは作業を開始させる。マスドライバーの設置が終わり次第、ジャブローへの攻撃を開始する。了解しました。作業を急がせます。情報部より報告書が出ました。はい、というわけで、ジャブロー攻略作戦が直に発動できるようになると思うんですけども、このルナ2攻略戦のために、モビルスーツの、まあ、生産ラインですね、これ、宇宙船仕様のものばかり量産していたので、地上戦で使える、特にジャブローで必要になるズゴック、さらにはドーム、ゲルググはまだ量産体制にすら入っていないという状態なので、一旦ですね、ジャブロー周辺の防衛をしっかり行いつつですね、地上専用のモビルスーツの量産を行いたいと思います。では次回ジャブロー攻略戦を、プレイしていきたいと思います。